した。スピーチをもう一方お願いいたします。ドイツ文学翻訳者の池田佳代子さんです。池田さん、よろしくお願いします。皆様ご苦労様です。先ほどの高校生の声を聞いていて、その前にお話になった高田さんがある新聞に答えていた言葉を思い出しました。こういう若い人たちが出てくることを願って私たちはこれまで頑張ってきたんでしょって本当にそう思います。皆さんの中には30日にも参加し、今日雨の中参加し、もしかしたら明日その若いシールズの子たちが講義をする、それにも参加なさる方もおられると思います。その若い子たちはですね、こういうことを言う子たちなんですよ。自分たちが集会やってるとずっと離れたところの石垣に座って静かにプラカードを持っているご高齢の方々は尊い気持ちであそこに座っているんだと、そういう子たちなんです。今朝テレビを見ていたらワイドショーがシールズを取り上げていました。ショップの若い店員さんは、もしも自衛隊が海外で軍事行動を起こしたら日本がテロの標的になる、繁華街渋谷や新宿でテロが起きる、そういうところでショッピングをする楽しみを私は守りたいと言った。女子学生はディズニーランドに行ったりデートしたりする、そういう学生の日々を守りたいと言った。だからこの法律には反対だと言いました。昨日2位議員が爆弾質問なさいましたね。共産党ってどういうなんかルートを持ってるのかといつもびっくりしますけれども、もうすぐ逃げるっていう信号ができるんじゃないでしょうかきっと9条の元の自衛隊を守りたいと思った自衛官の人がいたわけですよね。それを守りたいからこの法案には反対だと。そして歴代の内閣法制局長さんたちもこの法による統治を守りたいということでこの法案には反対であると。さらには最高裁長官もこれを通してしまったらもう立憲主義も司法の独立も何もなくなる、それを守るためにこの法案に反対だと、みんな何かを守るために反対だと、皆さんもこの70年の平和を守るために反対なんですよね。守るってもう私たちはみんな保守主義者かっていう本当の意味での保守主義者だと思います。自衛隊の方から手紙をもらいました。若い方です。国土国民を守るやりがいのある職場だと思って自衛隊を選んだ。だけど最近上官は海外に行くことが国益を守ることだと訓示する。その上官の話の中の自衛隊と自分のイメージする自衛隊がかけ離れていく。国益って何なのかよくわからない、そういうお手紙でした。自衛官になられるような若者って真面目なんだなって思いました。そんなに迷うんならやめちゃえばって書けばいいんだけど、そう書くわけにもいかないので、なんかおざなりのことを書いて、また何かあったら手紙くださいって書きました。そしたら2、3ヶ月してですね、今度はがきが来たんです。やめましたと。自衛官の方々が迷っています。で私たちは
厳密に言えば自衛隊は違憲なんだそうです。でもあるでしょ、自衛隊っていうのがね。だからもう私なんか素人だからよくわかんないけど、今すぐ違憲だからこれをなくせとは言わないけれど、せめて殺されない殺さない自衛隊であってほしいという無理難題を私たちは言ってきたわけですよね。でもその無理難題をこの自衛隊という組織は50年以上も実現させてきたわけじゃないですか。そしてこのとっても矛盾に満ちた存在ではあるんだけれども、今になって世界を見渡してみますと、とっても貴重な存在になっている。日本は中東で植民地を持ったことがない、また兵を進めたことがない。そうではなくって官も民もさまざまな民生を助けている。とっても今はまだまだ印象がいいんですね。バレてないので。で北欧の国々も小さな国々も外交でなんとか中東などの平和をと頑張ってきました。けれどもアイサーズの枠組みでアフガンに兵を進めてしまい、自分のところにも犠牲を出し、そして住民も殺してしまいました。そのことにとても傷ついています。こんなことをしといて和平の外交を頑張るなんて言えるのかと。その時に日本は手を汚していないでしょ。日本こそできることがあると。ですから日本が世界の平和のために何もしなくていいのかって言うけれど、そんなことはないと私も思います。でも何かするというのは軍事力で何かをするというだけではない。そういうことをやったことのない国でこそできる外交的な努力、それから PKO というのは今はもう中立性をかなぐり捨てています。住民保護が第一のアジェンダになっています。中立じゃないんです。ですから PKO ではなく停戦を監視する丸腰のグループがあるんですね。そこに勇気を持って出ていくということだってあると思います。日本にしかできない、この日本にしかできないことをする資格をこの戦争法案は失うことを私たちが肯定するということになってしまいます。世界的にも日本カードというのは貴重です。それを世界の平和のために守るには皆様のあともう少しのお力が必要です。私たちも頑張りましょう。私たちもシールズです。学生さんたちのシールズの S はスチューデント、学生の S なんですね。私たちの S はシニアです。学生のシールズはシールズって平べったく言うんですけど、私たちは古風にシールズという、私たちシールズも頑張りましょう。ありがとうございます。